ですか？はい、元気です。よかったです。ファーストコメントのビッグさん、ありがとうございます。エリアルマリピさん、青キジさん、ムラッチさん、ノリさん、エサクさん、ウグイスさん、マチョネキヤさん、ムコピーさん、フラペチーノさん、イコールさん、ナラブさん、ありがとうございます。クエベさん、ナラブさん、ありがとうございます。朝ですね、おはよう。エクソウウィンヨウてれれてて、ねえよ。ローさん、尊いたくさん、ありがとうございます。ピーピーしょ。みなさん、おはようございます。のずみ4号さん、愛のうちはありがとう。ご機嫌いかが？皆さんごきげんよう。私はとても元気でございます。今日はね、目がめちゃめちゃ覚めてます。おはよう、虹の星のアラブさん、ありがとう。うん、今日はね、目がバッチリしてます。そうなんですよ、最近ね、そう、アリサさんと話すことが増えまして、少しずつね、仲良くなれてた、なっております。今日はね、7時ぐらいに起きました。7時15分だね。7時13分に目が覚めて、のんちょっとね、うーってなりながら7時15分に起きました。おはよう。本当？
うん、今朝ごはんにおはぎとヨーグルト。いいじゃん。私ね、クラムチャウダー食べました。ご飯なんかちょっとご飯がね入ってて、クラムチャウダー見ました、食べました。皆さんは朝ごはんはご飯派ですか、シリアル派ですか、パン派ですか。私はシリアルが結構多いです。シリアルは栄養がしっかりと取れます。あとはね、パンもね、そう、一時期ね朝ごはんフレンチトーストに、ね、なってた時もあったんだけど、最近はねシリアルにハマってます。でね、またねいつしかすると菓子パンに戻ってたりもするので、はい。あー、ご飯はねなかなかうちないんですけど、そう、たまにねおいしくない。エビフライ好きなんだ。いいよね。フランスパン好きです。やっぱね、フランスパン、シチューにつけるフランスパンは絶品ですよ。納豆ね、のび納豆好きです。納豆はね健康にいいです。100回以上混ぜるとネバネバがビヨーンっていうのがあんましなくなって、なんかね混ぜてトロトロ系になるらしいです。ね、よくそれをやってるんですけど、本当に、ね、そんな感じになります。めちゃめちゃ手疲れます。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10かき混ぜる、めちゃめちゃ手疲れます。これをね50までカウントすれば2倍速で1,2,3,4,5,6,7,8,9,10やっていくとね、すぐにかき混ぜることができる。どうかわかんないけど、すごいちゃんとね前髪もね今日はね決まってるんです。綺麗でしょ。髪の調子が絶好調なんです。納豆混ぜるときシャカシャカなるよね。シュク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 コップね、かわいいよね。あんまり私ピンクの私物っていうのがなかなかないんですけど、マイメロが私大好きなので、家族によってねキャラクターが違うんですよ。唯一パパだけねちょっとわかんないんですよね。パパはなんだ、ハンギョゾン。パパは何でもいいんですけど、そう、私家族はね、お母さんがクラミちゃんで、私が
My Melody で、で、妹がキッピーです。みんなね、かわいい。マイメロディのね、あの、ごめんねっていうちょっとね、あの、若干うざめの謝り方が好きです。あ、本当にタキシードサムいいよね。タキシードサムが私も好きです。なんかクロミちゃんが、マイメロに意地悪してるのかと思ったら、メロディちゃんがクロミちゃんに意地悪してたっぽくて、どちらかというとクロミちゃんはメロディちゃんのことが好きらしいなんです。あ、メロディちゃんだとまた違うのになっちゃう。ピアノかそれは。マイメロディーのことがクロミは好きらしいです。そう、だからなんかね、意外ですよね。私もねちょっとびっくりしました、それ聞いた時。そう、東京行った時はね、年パス持ってたのでね、結構行ってました。あよ、なんかね、パレード見に行ったりとか、パレードが本当に好きで、そう、ね、ピューロのパレードは最高ですよ。皆さんもぜひ行ってみてください、一度は。いや、人生で一度は行ってみてほしい。結構男性の方も多いので全然恥ずかしくないと思います。いや、たまにね、恥ずかしいから行けないっていう人と人がもいるんですけど、全然大丈夫です。ぜひ行ってみてください。キララかわいいかわいいちゃちゃちゃかわいいフェスティバル、お祝いしましょう、かわいいフェスティバル、あなたわたしみんなにおめでとう、泣いちゃいそうなほど嬉しい人、あなたわたしみんなにおめでとう、リボンリボンリボンみんな付き添いで。じゃあ私のジーヤとして付き添いで言ってくれるならば大丈夫だよ。ドーピのファンの方と一緒にみんなで行けばいいじゃん。怖い。なんかね、ピピピ会の方と一緒に行ったら良いのでは。男性一人でピエロどうなんだろうね。でもいたりするんじゃないですか。なんか見出が 見たことは結構あるので、うん、あのね、ピエロのね、ご飯ね、美味しいですよ。ピエロのご飯ね、キャラクターがね、そう、キャラクターのさ、スイパラみたいな感じですよ。そのね、それがね、キャラクターが乗ってて、しかもたまにね、青っぽいやつとかもあったりするんですけど、結構ね、私はね、なんだったっけな、一回食べたのがシチューみたいなやつだったっけな、
そんなのを食べました。ナビ。PR 舞台さんがね、あのビールをねやったらしいので、ね、いいなって思っております。ナビもピエロで踊りたい。ピューロでやっぱね踊ってるそのダンサーさんとかもうパレードしてる時に見るとめちゃめちゃキレの良いダンスだったので、あこれはいつかこんなんかねそんな風に踊れたらいいなって思いました。すごい。じゃあ、あと1回やったら私800回配信してるんだ。あーそうなのね。じゃあもう2年間分ぐらい配信してるってこと。すごい、100回はすごいですね。すごいね。いやたくさんの方もありがとうございます。皆さんわおちょっとねびっくりでございますね。私も気づかぬうちにそんなにも配信していたとはとてもびっくりでございます。わお、皆さん毎日ねナビの配信に来てくださったり、ね、本当にお坊様とかたくさんありがとうございます。いつもとても感謝です。お邪魔し、ね、イベントとかもあったし、ね、大変な時とかもあったけど、それでもね皆さんすごいたくさんの方が来てくださってるっていうことは本当に嬉しいなと思います。ありがとうございます。嬉しい。イベントきっかけね。そう、イベントで初めてお会いした方とかもいらっしゃるし、ハンサンボーイさん Thank you I'm so beautiful 形は美しい。お、お待ちしております。おはよう。嬉しい。あ、私氷食べてもねなんか頭キーンとはなんないんですよ実は。でもかき氷食べると頭キーンってなってしまう。雪帽子以外はキンとしちゃいます。そうだね、1年前のノアピー確かにね、ちょっとね私もちょうど1年前ティフとかですっけね、
ちゃ懐かしいです。夏です。いやー本当にだってさ、自撮りもねまだまだの時でございます。まだまだ自撮りがねペーペーな時です。だってなんかねアプリも使いこなせてない。今でもねやっと結構上手になってきた方なんですよ。うまく使いこなせなくて人に撮ってもらってました。そう他の子に。でもやっぱね人に撮ってもらうことも難しかった。見て1年前のちょうど5周年の前日ですね。5周年の前日のはい浴衣です。可愛くない？この時も若干髪をね短くしてたんです。昔の自撮り気になるの？これはねくるくるがねあの私と撮った写真なんですけど、かわいい。いやくるくるとこうやってね綺麗に、ね、写真撮って、いやこの時クラコンの靴下早脱ぎ選手権だったし、多分ね一番長かったじゃないですか。1分かかりました。でほなたんさんと写真撮ったけど、むずなんかねちょっとね恥ずかしいです。私美穂さんともね写真撮りました。2020年の6月30日です。やば、見て真顔でこんなのやってるんだけど怖すぎる。拭い取られたくるくるみたいな。はいこんな感じでいろんな1年前の写真こんな感じのとかあったりします。あそんな感じでございます。1年でねなんかだいぶ変わった気がします。自分でもなんかね、オーディションを受かった時の写真もありますよ。受かった時多分ねすごくね自撮りがどんどん上手になってったのはねちょうどねクリスマスあたりからね結構上達してるんですよ。ちょうどねクリスマスあたりからちょっとずつちょっとずつ綺麗になってる。船でね撮った写真とかあったりしますからね。その時とか結構綺麗になってたんじゃないでしょうか。海の写真とかも撮りましたね。メンバーさんとの写真は秘蔵ですからね。あります。いい写真が。えどこかちゃんさんかわいい、ありがとうございます。自撮りのコツわかんないですね。なんかでも写真撮るときちょっとなんか今まで私下から撮るのが結構かわいかったんですけど、上から撮るのもなんかいい感じになってて、なんか上から若干あなんか顎引くみたいなそんな感じなのかな、全然わかんないけど、なんとなく嬉しい、やった。ではそろそろ30分経つのでね終わりたいと思います。ではね字を書きましょう。よいしょ。
リリン、ディーン、明日で800回配信、祝、ハルさん、ありがとうございます。あらら、いってらっしゃい、気をつけてね。うん、ありがとう。おはよう。私はね、正月からやってたことなんですけど、字をきれいに早く書くっていう、あのね、もうサイン会も始まったね。サイン会に向けて、そう、字をきれいにしようっていう練習をね、今してたのよ。あら、久しぶりじゃないと思うのりさん、ありがとう。99回おめでとう、ありがとう。ね、8月に800回すごいですよね。いいよね、イエーイいいことでございます。それでは終わりたいと思います。8月の8日です。かっこ火曜日です。確かに7月に777回は言ってるってことだよ、ちゃんと。なぜならばまだ8月はそこまで日にちが経っていないのだ。いやいやイエーイウェイ。うん、ゆきちん持ってる顔が頭から離れないの、ありがとうね。8と8縁起がいいでございます。ゾロ目の日ですね。ゾロ目の日の11時11分、11時11分11秒の時にお願い事をしましょう。それはきっと願いは叶うはずって言ってね、全然なかなかね、信じてるんですよ。ちゃんと願いはいつか叶うはずって思ってるので、なかなかね、叶わない。いえん。渋谷パルコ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 。どこへ行ってしまったのだろう。空き地も丘も消えてた。見たことない景色が広がる。記憶を修正しながら、いつしか
大人になってしまった。過去か未来か I will go Love to be 時の彼方へ Love to be 帰ろう。胸の奥にしまっていたあの頃 I was there Love to be 君はどこにいる Love to be 会いたい。ずっと言い忘れたことがあるんだ。恋はいつしか上書きされてゆくものだけど、最初の切なさを覚えてる。君と出会った夏の空の下、それではラジオを流させていただきます。レッツのさせてありがとうございます。ありがとう。セカンドイズラブサーできるまーす。SADEEZ ナルオさんありがとうございます。フォルイズナリアンのサーできありがとう。フィッツイズハルさんできありがとうございます。セックスイズ観光ビニーさんできありがとう。カンサミーダーセブイズオホリシャさんできありがとうございます。エイイズカンエリアルマルキさんありがとうございます。9 is 青木さん的ありがとう。 And 10 is ムヌコピーさん的ありがとうございます。 11 is ウグイスさんありがとうございます。 And 12 is ユズキさん的ありがとう。 And 13 is ダンポリさん的ありがとう。ありがとうございます。なんでバットに何してる誰に会いたい。ずっと言えなかったことがあるんだ。僕は今日までこう感じ続けている。自分の気持ちを少し見たこと。ありがとう、なおさん。Thank you. ゆすきさん、ハート。あ、虹色の星ありがとう。はるさん、ハートありがとうございます。ゆきさん、虹色の星ありがとう。それでは皆さん、バイバイ。なおさん、クラップありがとうございます。
バイバーイ。